皆さんこんにちは。日本語レオです。ということで、今回お話ししていくのは、おすすめの YouTuber 5選ということで、このテーマについてお話ししていきたいなと思います。はい。YouTube にはね、日本語だけじゃなくって、本当にね、たくさんの YouTube チャンネルがあるわけですけども、今皆さんは日本語を勉強しているということで、日本語を学ぶときにおすすめのチャンネルと、僕が普段日本人として新しい情報とか、新しい情報の理解とかに、使っているチャンネルっていうのがあります。なので、それをまとめて、5つ紹介させていただきますので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。前半は日本語を勉強している人向けに作られているようなチャンネル。日本語レオみたいなものもそうなんですけど、そういうようなチャンネル。で、後半の3つでは、日本人が普段見たりとか、学んだりとか、そういうような時に使っているようなチャンネルということで、3つ紹介させていただきます。この動画を見ることによって日本語を学びながらおすすめのチャンネルについて紹介していきますので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。ということでやっていきましょう。まず前半ということで、1つ目紹介させていただけたらなっていうふうに思います。1つ目はですね、日本語の森です。はい。日本語の森。皆さんご存知かもしれません。っていうか、皆さんご存知でしょう。はい。このチャンネルっていうのは、一言で言うと何なのかっていうと、JLPT 対策なら日本語の森。これが一番いいんじゃないかなと思います。日本語の森っていうのはね、2013年から、YouTube だったりとか、いろんな活動をされているような、チャンネルでして、JLPT の対策。JLPT っていうのは、日本語の能力試験ですね。皆さんがどのぐらい日本語の能力があるのか、技能があるのかっていうのを客観的に見るために、作られたような試験っていうのが JLPT なわけですけども、それの対策として動画だったりとか書籍っていうのも発行されている。そういうのはね、YouTube チャンネルでございます。このね、チャンネルではどんなことについてね、投稿されているのかっていうことなんですけど、まず一つ目はね、JLPT の試験対策ですよね。どういうの問題が出るのとかね、JLPT1 から N5 だから、5つのね、段階に分かれているわけではあるんですけど、それぞれの対策というところで、詳しくご紹介されております。それに加えてね、他では、夜遊びとかレオモンっていったような、日本で有名な楽曲、J-POP って言いますけども、そういうようなジャンルの歌詞解説っていうのがされてますね。これはどういうことなのかって、例えば夢ならば、どれほどのこのレモンのね、一番最初のとこの夢ならばのこのならばって何みたいなね。そういうところをね、紹介されているような、そういうチャンネルでございますね。それもすごくいいと思います。歌詞についてね、どういう意味なのってすごく、わかんないところってありますよね。僕もね、ニュージーンズっていう、K-POP 好きですけど、いやどういう意味なんだろうとかってあんま知らなかったりとかするしね。だからそういうのは、学んでみるとすごく本筋の勉強ではないような気がしますけど、でも面白く日本語を勉強できるというところですごくいいんじゃないかなと思うわけですよ。で、あとはね、敬語の解説みたいなのもね、されてますね。敬語って日本人が、100% 正しく使えてるのかっていうと、別にそんなことないんですよね。敬語にはね、尊敬語、謙譲語、丁寧語っていうようなね、3つのものに分かれていたりとかするんですけど、じゃあこういう時に尊敬語を使いましょうとかね、じゃあ申すっていつ使うのとかね、日本人ね、街頭インタビューな感じ、みたいな感じでね、こうやって、この時にどうやって申すって使いますかみたいなことを言われたとしても、いやー、みたいな。ちょっとわかんないですね、みたいな感じで、あんまりね、みんながみんな、敬語にね、自信あるわけじゃないんですね。なのでね、このような動画を見てみると、私日本人なんです。敬語の学び直しということで、こちらの動画使わせてもらいました。ありがとうございます。みたいな感じで、日本人も実際に、こういうような動画を見ているっていうようなところはあるんですね。そういうような感じで日本語の森っていうのは JLPT っていう、試験対策だけではなくって、歌詞の解説だったりとか、尊敬語、謙譲語、丁寧語みたいな敬語の解説っていうのもされている、そんなチャンネルでございます。
ぜひ見てみてください。はい。というわけで次行きましょう。こちらもね、日本語を学ぶチャンネルということで2番目行きます。2番目は、日本語できたさんです。皆さんご存知だと思います。はい。まあ、最初のね、2つはやっぱ皆さんご存知っていうことで紹介させてもらうんですけど、こちらはどういうチャンネルなのかっていうと、日本語表現をショート動画でわかりやすく解説。このようなね、チャンネルです。YouTube、Instagram、TikTok、配信されている、配信者さんなので、まあ、ある意味なんていうか、こう、YouTuber ってわけではない、方ではあると思いますが、よく紹介されているのは、フレーズの解説ですね。日本で旅行来た時に、どのようなフレーズがいいのか、5つにまとめましたよ、みたいなね、そういう動画を作られているチャンネルが、日本語できたさんです。はい。あとはですね、間違えて覚えがちな日本語表現っていうところで、例えばですけど、ね、今日楽しかったね。それじゃあ、さよならって言って、さよならって何って日本人思うんですよ。さよならって何ですかみたいな。で、なっちゃうの。で、そういう時に、いや、さよならじゃないんだよって言って、そういう時は、じゃあねとか、またねとかっていうような日本語使うんだよ、みたいな形でね、紹介されている。そういうのがね、日本語できたさんの、ショート動画だったりとかします。はい。ぜひ皆さんもね、日本語の表現学んでみたいなとか、新しいフレーズについてちょっと、知ってみたいなっていう方であれば、ぜひね、こちらの日本語できたさんおすすめなので、ぜひちょっと見てみてください。はい。というわけでね、最初2つは日本語を学ぶ人に向けてね、ご紹介するおすすめのチャンネルについて紹介させていただいたんですが、残り3つはもう本当に僕が個人的にYouTube で見るチャンネルで、皆さんが日本語の表現だったりとか日本の語彙みたいな、日本語をじゃなくて、日本語で何かを考えたりとか、理解するっていうことにすごくおすすめなチャンネルということで紹介させていただきます。というわけで、3つ目行きましょう。3つ目はですね、アメバプライムという番組です。はい。こちらは、ネットのニュース情報番組ですね。こちらはですね、まあニュース番組なんですけど、まあ政治、経済、社会問題、あとはエンタメ、まあスポーツなど、こう幅広いね、トピック、まあ、トピックっていうかテーマですね、について、ニュース形式でね、紹介されているような、そういう番組っていうのが、こちらのアメバプライムになってます。で、日本っていうのは、まあ、テレビのニュース番組だけじゃなくって、こういう、こう、ネット系のね、番組があるんですけど、このニュース番組の特徴っていうのは、こういうニュースがありましたって言って終わるんではなくって、こういうニュースがありました。では、このニュースに関して詳しい専門家の方に登壇いただきます。よろしくお願いします。みたいな感じで、特定のテーマについて討論するんですね。そう。特定のテーマについて詳しい専門家、そして日本で有名な著名人の方が、だいたい4人とか5人ぐらいかな。4、5人ぐらい、こう、なんていうかな。集まってね、実際に、その特定のテーマについて話し合うみたいな、そういうことについてやっているような番組ですね。まあ、例えばですけど、まあ、討論っていうとあんまりイメージつかないなっていうのがあるんだったら、まあ、例えば、最近本屋が少なくなってきてますよっていうようなね、ニュースがあったとすれば、そのテーマについて徹底的に話していく。専門家の方は実際に、Amazon だったりとか、日本人の活字離れっていうのが広がっていくことによって、本屋っていうのがだんだんなくなってきてますよ、みたいなね、話をすれば。とある人は YouTube に流れていってるから、で、YouTube を使ったうまいマーケティングができるといいね、とか。まあ、これ例えばの話ですけど、そういう感じでこう討論していく。まあ、そういう番組がね、このアメバプライムでございます。まあ、このね、ニュース番組の良さっていうのは何なのかっていうと、そのニュースがあった時に、ああ、そうなんだ。まあ、そういうこともあるよねって言って終わってしまうのではなくって、特定のニュースについてより深い理解っていうのを、他の人たちがね、話している意見を聞いて自分で考えることができる。そういうのがね、すごくいいんじゃないかなって思います。はい。というわけでね、3つ目はアメバプライムでした。そして4つ目行きましょう。4つ目行きます。中田敦彦の
YouTube 大学です。はい。こちらは、日本で有名なお笑い芸人による教育エンタメコンテンツ。こちらがね、中田敦彦の YouTube 大学と言えるでしょう。この方は、オリエンタルラジオっていう、日本で有名なお笑い芸人の方です。はい。この方は、もともとね、テレビですごく活躍されていた方なんですけど、その時から結構難しいことの解説みたいなことがすごく得意な方で、プレゼンだったりとかね、特定のものに関するプレゼンっていうのがすごく上手な方だったんですね。で、その方が、YouTube を始められたっていうことで、本の解説だったりとか、漫画やアニメのね、解説。あとは政治。最近だと政治がすごく多いんですけど、日本の政治だったりとか、都知事選がありましたけど、都知事選のね、インタビューみたいなのも実際されていた。そういう方が中田敦彦の YouTube 大学というチャンネルです。日本人って本を読む人も多いんですけど、やっぱりなんていうか本ってやっぱり難しいんですよね。なかなかね、活字を読むっていうか、そういう文化もだんだん廃れていってしまっているっていうのもありますし、なかなかね、手に取って読む時間がないよっていう時には、誰かがその特定の本について話している、解説しているっていう YouTube を見るっていうのは、とてもね、忙しい日本人にとってはありがたい、動画だったりとかするんですね。そういう中で中田敦彦の YouTube 大学では、そのような解説だったりとか、もう長くて見られないよとか、もうハンターハンター長すぎないみたいなものを、4時間ぐらい。いや、この動画も長えわって思うんですけど、僕はね。うん。4時間ぐらいのね、長尺で、動画を撮っていたりとかする方です。はい。最近はですね、一時休止から復帰されて、若干ね、投稿数としては低めにはなってはいるんですけど、今までの動画っていうのはとてもわかりやすいし、僕もね、たまに見返したりする動画もあったりとかするので、ぜひね、見ていただけるといいかなというふうに思います。はい。これらのね、リンクは概要欄にね、まとめてありますので、ぜひね、見ていただけると嬉しいです。はい。というわけでね、最後5つ目いきましょう。5つ目は、フェルミ漫画大学。こちらのね、チャンネルでございます。はい。こちらはですね、漫画で学べる実用書解説っていう、キャッチコピー作らせてもらいました。実用書っていうのは、英語で言うと practical work みたいな意味だったような気がします。要するに何が言いたいのかっていうと、専門家、特定のジャンルの専門家が僕みたいな一般の人に対して実生活で役立つような How to を教えてくれる本。こういうのをね、実用書っていう風に言うんです。で、僕はね、小説好きなんですかとか、漫画好きなんですかとかよく言われるんですけど、僕は結構実用書好きなんです。はい。後ろの本見てもらえるとね、実はこれ、ほとんどが実用書だったりとかするんですけど、そういう本を分かりやすく解説してくれるっていうのが、このフェルミ漫画大学です。はい。この動画では、望月凛っていう、小学生ですごく賢いね、女の子がいるんですけど、その子が特定の本に関して詳しく解説するっていうのが、このね、フェルミ漫画大学のコンセプトというか、動画になっています。そうですね。暮らしに役立つような本だったりとか、実際にいろいろなね、日本人として学んでみたい。大人になってから学ぶことみたいなね、そういうような、ジャンルっていうか、トピックっていうのも多い感じですね。個人的にね、やっぱよく読む本が多いです。もともと買っている本を、実際にね、フェルミ漫画大学で、あ、これ紹介されてんじゃんっていう風に思って見ることもありますし、まだちょっとこの本興味あるんだけど、買おうかどうか迷ってるなーっていう時にもよくね、紹介されたりとかするので、その動画を見ることで、あ、こういうことについて書いてあるんだ。もう少し深く学んでみたいから、この本買ってみようかな、みたいな風に使うことが多いです。というわけでね、日本語の YouTube おすすめ5選ということで、おすすめさせていただきました。ご紹介させていただきました。
はい。僕が、見るチャンネルがやっぱ多かったかな。ですし、日本語で学ぶ。より日本語を使って、より深い、考え方だったりとか、語彙っていうのを増やすっていうのにも結構使えるチャンネルが多いんじゃないかなっていうふうに思います。はい。もちろんね、日本語レオ、ぜひね、使ってもらいたいなっていうふうに思いますし、こちらでね、日本語で学ぶことの準備をしていただいた後にね、日本人が実際に見るような YouTube チャンネルを見ることによって、日本人と同じ目線でね、物事について見てみる。そういうのはね、できるとすごくいいんじゃないかなというふうに思いますので、もし気になったチャンネルがあったら、ぜひ飛んでいただけると嬉しいです。というわけでこの動画は終了です。ありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。